ほとんどの求職者の方はそこの会社のホームページを見に行きます。採用の見方。場合によっては口コミサイト、オープンワークとか、いろんな口コミサイトとかで、そこの企業の口コミを見に行くんですけど、で自社採用サイトで、そういうのは採用に関わるコンテンツが、社長のメッセージがない、どんな先輩がいる、一日の仕事の流れとか、そういうような情報発信がないと、最悪ならホームページがない会社さんですよね。未だにたくさんありますけど、地方の建設会社さんとか、病院さんとかだとホームページが未だにないっていうようなところも多いですが、そういうんだと途中で離脱してしまうと。で、それを求人メディアのせいにしててもしょうがないんですよね。求人メディアは最低限の興味を関心持って応募しようかなと思って、そこの会社のことを調べたら、ホームページすらないとか、ね、どんな人が働いているかも書いてないみたいなことだと、やる気がなくなるというか、応募しにくくなるというような形になりますので、すべてのスタートが自社採用サイトになってますので、自社採用サイトをきちんと整備をしていただきたいなというふうに思います。